こんばんは、魔界闘士です。サイレンに、パート15です。特攻、終了条件1。健康有料日本男児をなめんなよ。金田かな？神風に捨ててやれよ！なめんなよ、畜生。ヒントにあるように、車の修理が必要です。まずはジャッキを。次は、校舎東側の工具セットが必要です。あの手のやつは闇人 VR2 ですね。フラグ収集に必要なスコップを強奪します。あっちにも闇人 VR に。公園で拾った宝の地図、まだ見てないけど、の通りに歩きます。そうすると、着用箱の裏が調べることができるようになります。この状況でタイヤ交換していると思うと笑います。この状況でタイヤ交換していると思うと笑います。かなり前に TNT がなくなってたとかありましたね。オプトさんが持ってた模様です。そして軽トラは階段にするためだけに必要でしたとさ。ついでに引いてやるよ。滅ぼしたことになるなら木はなくてもいいじゃん。まあ TNT は一般人には入手できませんが。苦悶、終了条件に。マジやべえよ。なんとかなんねえのかよ。遅すぎだろう。そのままだよ。この辺りの意味はパート18で明らかになる予定です。
ときによ。銃はやっぱり欲しいな。途中までは一緒ですね。治はムービー中で母体に取り込まれて、今は概念だけになっているようですね。詰め所はいつもガラスを割られるところです。時間軸的にはみんなが開け、だからか鍵が開いているようです。でもこの鍵はいつも置いてあるもの。次はダクトがあったところね。湧いてるし、警戒モード中はイベントが起きませんので倒す必要あります。おお、生きてたのか。敵を倒してるのかな。
だ。ああ、しまった。またかよ。このライターが大惨事よ。いずれね。オレンジャヤミジン終了条件に。あいつらこの時をずっと待ってたんだ。人間を羨んでたんだ。長い間暗闇の中でずっと。化け物。終了条件にはアーカイブはありませんので直進です。上の方の建物まで行く必要があります。銃剣闇陣を回避。闇霊来るなよ。ここはまっすぐ走ると背後に闇霊が湧いてきます。後ろ向きに歩くと一応出ないようですが。押してくれたと思って許すわ。ようやく目的地付近です。看護師が次に必要になるので、山物はここで消しておきます。息を整えて壁越しにいるやつを操りましょう。後ろを警戒、ライトを向けておけば安心かな。
大高の絵はいろいろなところにいますね。あ、これ今日はごめんな、手を離したりして。俺も後悔するの嫌でさ。それに一人より二人の方がいいこともあると思うんだ。少しは信用してもらえたかな、俺。あんたって本当にバカ。何急にイチャイチャしやがって。吊り橋効果だからな。今日笑い終了条件1。寂しかったんだろ。私待ってた。暗い海の底でもうすぐ一緒になれる。こいつの正体は闇霊の集合体で、海の底を漂っていたようです。船から落下したいちこちゃんの体をコピーして母体に会いに来たとかなんとか。目的地はいちこちゃんの裏側の階段の奥ですが、木船さんが勝手に指定ポイントまで逃げてしまうので鶴はできなさそうでした。よくわかりませんが、ここは大竹だそうです。ここまで必ず来ます。次はスタート地点に戻りましょう。いちごちゃんっぽいな。倒してくれていますね。積極的に敵を殴りに行くので結構引っかかります。はよ。
髪飾り。もうすぐだ。最後だから髪飾り返してあげなよ。髪飾りなくしてこんなのになったんだからさ。本編はここまでになります。見なくてもいいみたいですね。きっと亀の像の前を通過すればよいだけかな。誰か泣いてますね。多分いちこちゃんが落ちた直後ののりこちゃんということでしょう。冥府とか母体とか出てきましたが、母体は闇神の頭取みたいなやつで、海から地上を狙っていた感じです。三上竜兵の奥さんが海で死んだ時に、母体に構造をコピーされ、家内として地上に送り込まれたとかなんとか。ここまで来ると、実際は島の人の方が正しい気がしてきますね。海から来るやつに気をつけろってやつね。本当は、お姉さんはいないというヒントかな？この辺りはまさにサイレン2ですね。
妊婦が海に入ると母体の因子を植えられるらしいです。ウィキとか考察サイト見てね。かっこ適当。今回はここまでになります。ご視聴ありがとうございました。